はい、どうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは、リュウです。さあ、本日なんですが、可愛いと幼女、これを組み合わせましてですね、小悪魔ラビリンスを作ってきました。はい、とても相性がいいですね。実は小悪魔とラビリンスっていうのは、これなんでかっていうと、まあ言わずもがななんですけど、通常トラップカードをまあ2つとも使うテーマであるというところで、まあ例えばラビリンスでトラップカードを持ってきて、まあ、ホールティアのコストにするとかね。これホールティアってセットしたのに発動できるんですけど、トラップカードがないといけないんで、通常トラップがないといけないんで、これ発動するために持ってきたり、あとランク4ができるんですけど、ラビリンス、実はこれはラビリンスサイバーズアリアーヌっていうモンスターが手札から通常トラップを墓地を送るデッキから、アリアーヌ以外のレベル上から悪魔族を特殊ができるよって効果あって、アリアーヌでトラップしてるとこのアリアーヌが出してくれるんですよ。でアリアーヌとアリアーヌで一応ランク4が組めるんですね。でランク4で縛り特にこれつかないんで、シトリスとか出せるんですよ。でシトリスから、まあ、シトリス出るってことは昨日サーチしながらセラムーブに行けるんで、ラビリンスから小悪魔ムーブっていう動きもできるし、単純に普通に小悪魔で戦うみたいなこともできるんですね。でお互い通常トラップカードの効果が発動したら、まあ、出てこれたりとか、まあモンスター特殊化したりセットしたりすることができるんで、これねかなり面白いデッキになってるんですね。はい、というわけで今回はこの、超絶可愛い系、召使いおよび姫様と、幼女たちを組み合わせた、最強デッキ小悪魔ラビリンスぶん回していきたいというふうに思ってます。早速やっていきましょう。デュエルスタンバイ。可愛いが正義っていうことを教えてやるぜ。でもプティカ引いちゃった。このデッキ結構デッキからねセラの効果でリクルートしてくるパターンが多いんですけど、引いちゃいけないカードそこそこあるんですよね。まあとりあえずソリオの効果、なんかあんな、おやめろやめろ、増殖する G もウララもエフェクトベイラーも無限包囲も全部やめろ。は展開伸びないわ。これは展開伸びないので、ですね、ホールティア引いてればまだ別だったんだけどな。まあちょっとセラーでいくか。まあでもこれ普通にさ、2伏せエンドでしょこれ。まあこれで十分ね、強いんで、このデッキ。まあ、今日のところはこんぐらいで勘弁しようとやるわ。本当はもうちょっと展開できたんですけど、これ通れば。素早いビーバー。スプライトか。なるほど。ここスルーだな、一回な。まあ、ちょっと見るしかないか。レッドか。なるほど。レッド。そうね、まあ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 いいや、レッドはいいっす。で2体でエクシーズですか。でスプリンド、ふう、うらら、レッド、コワクきた、うらら、レッド、コワクきた、うらら、うらら、レッドでしょ、レッドだよねいや、ちょちょちょ、レッドで、怖く。こっちはね。これで、レッドいなくなる、スプリンドの効果も無効になる。いや、オッケー、全部取るじゃん。これもう、スターターなかったら、これ、復帰不可能でしょ。はい、スプリンド破壊。無効。で、セラ効果。シュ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 、いいぞ。いいぞ。いいぞ。何やるじゃねえか。なるほどな、やるやん。さあお互いにやりたいことを全部潰していくスタイルだな、これ。いいだろう。セラの方が使いたいんで次のターンに使いますか。トラップカードはね、焦って出す必要はない。あ、なるほど、墓穴。まあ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 、増殖してる人が弾けるか、まあ、強いか。ビッグウェルカム発動を、これはねこっちだな。で、トラップ持ってきたら、まあ、ちなみに戻んないんですけどね、セラの怖さも。セラの小悪魔ちゃん戻んないんですよね、強いですよね。セラの小悪魔ちゃん戻らない。でセラの効果発動する、トラップカードが発動したのでデッキから小悪魔特殊召喚できるという効果。うわ、チェーン間違えた順番これティを出してえのにこれタイミング逃すからなちょっと間違えたわ、チェーン順番。これ1セラだ、すまねえ、やっちまった。まあでもまあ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 、罠回収できんくなったけど、一応特殊召喚は、違うね、トラップはセットできるか、まあいいか。これ罠だね。罠持ってきて、
でトリオン効果発動するからセラの効果、いやこれマジでチェーンいっちゃったなこれ、まあ、何もケアしなくてもクソ適当にあの今チェーン組んだんですけど、これチェーン1絶対セラの方がいいです。あのティオを特殊召喚してオーナー回収できるんで、はい、間違えました、すいませんでした。でこれ罠持ってこれるから展開力になるのいいよね。でシトリスタス OK でシトリス、これ8000多分ね取れるんだよね、小悪魔って。もうなんか盤面にこれ何もなければ、今までってさこの盤面でさキル取るの無理だったじゃん、小悪魔って。ラビリンスとかと組み合わせてさある程度の展開力出るようになってるんですけど、これねいや普通でもいけるぞ。でホールティア出すでしょ、で罠捨てながら特殊ができるんだけど、まあラビリンス罠持ってこれっからこれも相性いいよね。でレベル4だしアリアーヌとアリアンナが、それもとても相性がいい。ではい、さあこんだけモンスターが爆誕すると思わんかったろ、これが新しい小悪魔のパワーよ。なんかわからんけどすごいモンスター並ぶし、通常罠があれば打点がめっちゃアップするはい最強バトルフェイズ2300 2800 3500 いやこっからワンキルできるようになったらマジで偉いだろこのデッキ、最強だわ。なるほど龍一、いやこれアリアーヌがねやっぱねちょっと使ってるもんだけど、ちょっと誘発踏みすぎる感あるな。でも展開通るとめっちゃ強いけど、出たミラーミラーでもねえか、俺効果も入ってるし、いやこれは無限法要かな。まあまあどっちも変わんない気がするけど、無限法要レディが出てきた後に無限包囲は打ちたくないから、ここで無限包囲まあ出てくるよね。はいはいはい、まあ、出てくるのは知ってた。いやこれねアリアールがめっちゃ踏むから、ウララもエフェクトベーラー無限包囲全部踏むから、あ増殖する G もだからね、アリアールは正直通ったら強いけど、相手のなんか反動の誘発を破壊とかできる状態じゃなければあんまやんない方がいいね、アリアールは。えそのカード絶対手札いいやつじゃん、その3枚。うわ、ビッグウェルカムか。いや、これ強いんですよ、これ正直、アリアーヌから通せれば。いや、でもこれ伏せないってことは、絶対から手札いいはずなんですよね。絶対。まあ、ゾウジウララはあるんじゃないかな。伏せないっておかしいじゃん。あのデッキでさ、伏せないから、で、家具は多分や、あったらセットしてるから、絶対。家具じゃねえんだ、あれ。ってことは、もう、ウララとゾウジしかねえだろ。ってことはアリアーヌから行くとこれめちゃくちゃ踏んじゃうから、アリアーヌダメで、いやこれねアリアンナですね、これアリアンナから行きましょう。これで一応まあ裏とか投げてくれたらいいし、同時は別にそんなにと痛くはないし、最悪なんとかなる。あでお前か、いやそれは読めなかった、確かにかぶってんのがあでもきついな、その横2級2体マジきついぞこれ、やべえマジか、やべえ今だったら対象取れんのにな。これもしかしてこれアリアンナから行った方が良かったやつこれ、いやちょっとチキったかなこれ、いやでもなんか誘発ありそうに見えたんだよな、何にもらしてもないから。どうしよう、これセットするしかないか、まあレディ出すしかないよね、レディ出すしかなくて、いやでもこれ今出したらな、ゾウジーかやっぱりな、まあ、それゾウジーはあるわな、それはあるわ、それはあるの知ってた。これ打つかどうかだな、1枚ドローを許すかどうか、許しません言うて相手罠引いてないんだったらここで1枚ドローされても多分痛いだろう、ここに売られないた方がいい、どうせビッグウェルカムとか今ないしね。ここでまあ、出すは出すでしょう、いやでも殴られるんだよな単純に、これねあのね本当にラビネスってね先に出した方の勝ちなんだよねなんでやっていうと、基本的にはあまあビッグウェルカムとか打てれば別なんだけど、ビッグウェルカム出てくるんじゃなくてレディの方から出てくるレディってレディを最初に盾にして殴れられるんですよね。これ攻撃力2900、守備力3000だったら別なんだけど、これ守備力が2900だからこれ盾にされて殴られるんだよこれ。これがね最悪、それがね本当に最悪、やられるなこれ。普通に盾にして殴られてから展開されるぞやばいやばいやばいいやそうなんだよな、セットだよね、はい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 なるほどね、あーオッケー、
セットカードあんのかちょっとわかんないけど、まあでもこれで守るしかないよな。まあ、とりあえずビッグエルガム打ちましょう。でビッグエルガム打つので、あっちのレディが今度優先権の関係でセットされるんだよね。これあっちのレディがセットする効果を発動できて、いやそうなんですよね。で優先権渡ってこないんですよこれ。だからこれ本当に先出しレディめっちゃ優秀なんだよな。きついな。無限法要か、なるほど無限法要ね。まあとりあえず白金打つか。白金打ちに行って OK で手札に戻します。で相手のカードを破壊できますよ。でレディは破壊できないので、あクックロック、あちょっと遅いんじゃないですかそれ。それ投げといた方が良かったですねクックロックは。これ今適用、これ処理終わった後適用されるんで、無限法要にするか。まあ無限法要にしよう。無限法要破壊で、まあぶん投げられるいいよ。であのセットカード打てるんだよね一応。あのセットカード打てるようになっている。あのセットカードが何かによるんだけど、さあ一体全体あのセットカード何ですかと。メインツーエンド打たない、もうじゃあ打たないなら出るけど、ここで打たないとそのクセカードに俺は遅延するぞ打たないんだそのクセカード。自信に行くか。あーなるほどなるほどなるほど、除外したかったのか。なるほどね。じゃレディ行こうかな。なるほどね、そういうことか。まあしょうがねえ。じゃあね、何セットしたらいいかな。ホールティアとかビッグとかなんだろうな、さすがに。いやこれ全部行かれたの痛えな。さあ全てのリソースがなくなっていく。ただ相手もトラップカードねえから、はい、で除外されるんですね私の。なんかワンチャン残るか。ないよないよねワンチャン残る説はなかった。なるほど、トラップ使ったらセットされるのうぜえ。レディ2体は今何もしないからなんとかしたいんだけど、でもこれトラップ使わないと展開できないな。このハンドきつすぎ。ワロタ1回ホールティア持ってきて、でですね、とりあえずこれセラ行くしかないか。セラ行って展開しに行くしかない。ランク4でもな、なんかあのやべ時間ない。これ一回セラ行きましょう。セラ行ってセットされて、はい、でホールティア効果でセットされる。いや何セットされるかですよね、ここで。はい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 、でラビリンスで、ディオブズラビリンス効果によってトラップカードセット。セラは効果受けないんでね。あ、次元衝撃か、割るか、普通に。でこれで割れるか、セットされたから割れるわ、割れる、大丈夫。トリオンだ、でトリオン出してあれ割る、オッケー。でこれ割るでしょでセラ効果でセット。いやこれいけるぞ、これいける。ホールティやんのか、まあ、紅白の落とし穴一応セットしよっか。でここで、いやこれバグースが行く説あるけどな。まあリダンでトラップを吸収するのも強いけどねいやこれバグーで横じゃね、これちょっと一回このバグースかで横だ、横にして、で次のターン殴ってアゼウスだな。 OK でセット、これでエンドでいいんじゃない。これでなんとかしよう。で相手はもう墓地リソースがクックロックしなくて、でデッキトップで引くだけでしょ。でモンスター効果無効になってるからトラップ以外は意味あんまりなくて、さあここからが私のデッキの真骨頂、相手のレディ2体をどうやって勝利するかと。打点がこのザゴのモンスター軍でね。さあ何を引いた。いやなんか何引いトラップが一番うざいな。うわートラップすせられたなるほどですね。まあフォールティア打ちますよね。フォールティア打って
って特殊して、いやこれ展開した方がいいですね、さすがにホールティア打つこうでしょ。でセラー効果発動、セラーは攻撃表示なので、大丈夫で、こいつらは攻撃表示出て出てきたところであんま関係ないから、これはこうだな。でいやこれトリオンが、あでも一応発動したらセットできたからあれか、これミスったな、これ今あれでよかった、ティオでよかったか。でまあとりあえず泥酔魔獣のバグースカちゃんの効果を発動して、でホールティア切る、いやこれで盾するでしょ、でホールティア効果発動するでしょ、でトリオン出すでしょ、で相手の伏せカード割りたいんですけど、なんかある。さあそのセットカードを破壊させてもらうぜ、無限包容、こう絶対チェーン、絶対チェーンしろ絶対チェーンしろ、破壊穴だな、これ破壊穴チェーンしないと罠セットされるから、これ絶対チェーン、やべいいこと思いついたわ、ちょ僕ね、いやこれ思いついてもうたわ、思いついてもうた、思いついてもうたわ、これでセットされるだろ、でビッグエルカムだろ、オッケー、でだで、セラ効果発動、これで流せばいいから、これ結局ね、あでティオ、あでもこれセットしちゃうか、待ってめ、あミスった、やべえ、ちょっと待って、やりたいことが、ちょアーゼウス乗っけるから別にいいやと思ったのに、待ってください、こんなにモンスターが出てくると逆に戦闘で突破できる説あるな逆に戦闘で突破できる説、時間がない、あまりにも時間がないが、で効果とでトリオン切っといた方がいいな、でトリオン切っといて、でプティカ持ってくる、でセラ効果で、ホールティアセットするでしょ、やっぱ時間ない時間ない時間ない、マジでマジで時間ない、いやもうなんかさ、もうこういうさデュエルがさ楽しめなくなってんだよね、本当にもうマジでさ300秒にしろって言ったやつ許さねえわマジで俺、まあ俺がね押せってのあんだけどねちなみに回すのが、俺が回すのめっちゃ押せってのはもちろんあんだけど、いやもちろんあるにしてもさ、やっぱさその遊戯王のさ面白いところであるさ、そのなんかそのまくり合いみたいなやつ、おあのすごいやりにくいんだけど、300秒だともうちょっと考える時間くれや、いやでもこれでレディ2体しょったから意外といける、セットってことで墓穴効くから、これで次のねレディは墓穴すればいいから、いけるぞ、でビッグウェルカムしかないから相手、いやでも俺も、はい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 、でビッグウェルカム効果で、で出してきてサーチだから、これあれかな、あそういう感じか、なるほど、はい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 、なるほどね、戻すスタイルね、戻すスタイル、 OK、 ここはクリティカルヒットでしょ、これこれクリティカルだろ、これおらよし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 、で一人すこうか、墓穴したレディを吸収よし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 、いけるぞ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 いける、出たレディ来た、いやもう怖くもねえのか、ホールティア切れねえじゃん、うわミスった、いやさっきホールティア切っとくべきだったわ、これストレスの、うわ最悪、めちゃくちゃ追い詰められてる時間がなさすぎて、ちょっとあの伏せカード触らねえんだけど、マジであの伏せカードが触れない問題について、ウェルカムラベルですよ、なるほど、これってさ、これで、あじゃあこれ向こうか、ちょミスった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 、これ向こうだ、やばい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 、なんかゴミみたいなプレイングしゴミみたいなプレイングしろやっべ、ウェルカム何出てくんの俺、いやでもウェルカムで出てきたとてだよね、これ3500あるからね、俺これ3500あるから、いやこれいけんだよな、あ
これあれこれでいいのか、コアクの落とし穴ぶち込んで、で相手のあれは爆破して、で相手の手札はレディだから出せないから、はい、あビッグウェルカム、なるほど、あ自分戻せ、いいよ、いいでしょう、問題ないってことは結局盤面に誰もいなくなるね。すごいお粗末プレイだった気がするけど、なんか勝ったわ。でモンスター攻撃続きます。3500、いやこのシトリスの3500でかっ、偉すぎマジで。これでさ横レディぶん投げるの最強でしょ。いやほんと何が強いってやっぱね、シトリスも強いんだけど、ね、やっぱ、ね、アティプスの打点アップめっちゃ強いわ。あーなんもねー、この城主めっちゃ来るんだけど、手札に城主さマジでさ、手札に来ても何にもいいことないからさ、ちょっと君ちょっとシャシャレで手こないでくれる、お前は王宮の間で一生寝てろよ。やべえ、フォーマットスキッパーとかいう地獄みたいなモンスター出てきた。スキアクロライトハート、やばい、ちょっと待って、その動きやばいんだって。なんかこれあれだよな、フォーマットスキッパーの効果でなんだっけあの人、なんか、リンク先に出てこれるやつ、それだ、パラレルシードだ、それサーチできるの、これ強すぎだよな、はい、フィールド魔法いいでしょう。いやこの動きね結構インチキなんだよな、これ結構インチキで、スケアクローいるからライヒハート出てこれて、でライヒハートとスケアクローでなんかリンクイゾルデかなんか作るのかな、これ、あ違う、豪炎の剣士かかなんか作ってみたいな、これなんかこのソレティアルトもありますね、豪炎の剣士いいでしょう。いやこれ強えんだよなこの動きで、パラレルエクシードでランク4もできると、やべえ、ちょっとこれどこまでいくか分かんないけど、これ宇宙が想像されそう、めっちゃ宇宙想像されてんだけど、俺やば、展開力螺旋竜、やべえ分からん、一体何がしたの君は、トリックスターナルキッス誰ですか。誰、モンスターその戦いで相手が手札を持ちのモンスターの効果をさせるために相手に200ダメージ、あへえ、相手に200ダメージ、なるほど、俺が疲れてきてるのこれ、あじゃあ転生コーのコーディナルで送りつけるのこれ、コントロール入れ替えってことこれで、コーディナル効果送りつけられるのか、トリックスターナルキッス、うざ、これでえでも今度は君に200ダメージってことでしょこれ、君に200のダメージが手札ウォッチのカードの効果を使うと、モンスターの効果を使うと与えられてしまうということですね、なるほど、えなるほど、わからん、強欲のサラメイヤ誰だよお前、まあ、誰だよお前、その数がモンスターの存在する限り相手の効果を達成する地面の効果ダメージと代わりに相手が出る、やばい、なんかえアマケン、アマケン効果ダメージ版みたいな、えこれはあれ。あれあれこれ無限ループしてね。これまさか俺このさこのバーダメージ40回くらいの俺これ。嘘でしょ、ボルタローの蘇生あできませんの効果による200ダメージ、これ40回食らって負けるってこと、なんか急に動かなくなったけどどうした、なんか相手急に死んだのか、デュエル中に死んだのか。なんかな何も動かなくなったけど、これ大丈夫、なんか本当にうっともすんとも言わなくなったけど、これさ、あ、分かったわ、いや俺これ分かっちゃったかもしれないです、これもしかしたらさこれボルトヘッジホックさ無効になってる状態での効果発動じゃないですか、これさ抹殺の指名者で未回帰を除外した時と同じでさ、これあれなんじゃない、もうなんかその発動出なかったんじゃん、これなんかマスターデルの仕様でさ、なんか無効になったモンスターの効果をなんか何回か発動するともうなんかそれ以降打てなくなりますみたいなやつありましたよね、要は、未回帰抹殺支援みたいな、あれ問題だったやつ、それでさ、なんか無効になってるボルトヘッジホックのなんか効果何回か使ってるから、なんかもうこれ相手動けなかったんじゃんこれ。
マスターデュエルフリーズした説。いやそれしかないだろ。うわ出た。えパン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 した3連打か。タイムアウトは草。え何このデュエル。